なぜ巡り合うのかを私たちは何も知らない。いつ巡り合うのかを私たちはいつも知らない。どこにいたの、生きてきたの、遠い空の下、二つの物語。縦の糸はあなた、横の糸は私。織りなす布はいつか誰かを温めうるかもしれない。